その子たちにとっても素晴らしい門出になったのではないかと思います。本当にいろいろ準備からありがとうございました。感謝いたします。本当にありがとうございました。ありがとうございました。コロナ禍で寂しい思いをしたと思いますけど、いい思い出になったと思いますので、ありがとうございました。